はい、皆さん、毎度毎度。はい、春先生、毎度毎度ね、秘書課のお姉さん、レイ先生、試食係のお兄さん先生、お疲れ様ですね。動画見てね、コロッケが食べたくなった。スーパーへじゃがいものコロッケ。じゃがいもが入ってなかったらメンチになっちゃうよね。メンチってどうやって作るのってお客さんに聞いたら、あれ、ハンバーグですよって言われちゃったよね。あ、そうなんだ、みたいにね。で、また、先週の日曜日はね、秘書のお姉ちゃん休みだったけどね、また次来たらコロッケだね。ちょっとあれ、茹で方ね、ちょっと変えて、水っぽくならないようにちょっとしてみたいなと思うよね。前回の本当に水っぽくてね、あれと思っちゃったけどね。マヨネーズつけんの？その発想はなかったね。おたふくソースはあんまりうまくなかったね。で、塩コショウが効いてないでしょ？まあ、次回だね。はい。はい、しばちゃん先生、毎度毎度ね。今までうちのね、好き勝手喋ってると。好き勝手喋ってるけどね、なるべく事実を喋ってるつもりだよね。自分の経験をもとにね。だから自分の経験と違う経験を持ってる人にとったら、またなんか全然わけわかんないこと喋ってる変な親父になるかもしんないけど。でも自分もね、本当に一人で店をやってきたからね、上司っていうのがいなかったからね、いてもうちの母親だからね。そうすると、やっぱ母親の意見なんか聞かないんだよね。やっぱりね、仕事するっつうの、かで一軒の店をね、やっていこうと思うとね、やっぱり上に立つしっかりした人がいないと、やっぱり店ってのはうまくいかないよね。上に立つ人の考えだよね。やっぱアイロンを買うとか、カットチェアを買うとかいう、こういうハード的な考えっつうの、こういうのは、まあ問題なく、もうどんどん買って、ね、仕事に使わせるっつうの、そういうものを買わないっていうの、アイロンなんか何使ってもいいだろうっていう、そういう上司だと、またお店自体が疲弊していくからね。そうじゃなくて、やっぱりお店っつうのは、やっぱりその考え方だよね。その経営的な考え方、値段を決めるのをどうするとか、今のご時世考えてどうするとか、仕事の仕方とかね、それをこう上から目線つってもね、やっぱり50過ぎてね、冷静に物事見る人がいなかったらお店ってのはうまくいかないような気がするよね。まあ好き勝手に喋ってるんだよ、確かにね。だけど皆様には、うちみたいなね、失敗した経営をしてもらいたくないってのがあるよね。若い時ね、こういう風に営業したら、まあうまくいったとか。まあ若いから大体うまくいったりするよね。若い時にね、お歳暮送ったらお客さんが来たとかね。毎年年賀状を出してるとか。お中元出してるとか。そんなの関係ないんだよね。まあ若い時は、まあなんだかんだ言ってもお客さんってのは来るんだよね。それが中年になってからだよね。余計なことやったからったってお客さんなんか来る人は来るし、来ねえ人は来ねえしね。若い時ね、お中元出したらうまくいったとか、値下げしたらお客さんがまたいっぱい戻ってきたとか、そういう過去のね、そういういい思いっつうの？うまくいった思いよね。忘れられなくてね。いい年かっこいいてね。20年後ぐらいね、それまたやってみようかなってやってもね、ただ単に経費の無駄遣いね、経費をかけたほど大して効果なかったりするもんだよね。時間の無駄っつうの。お客さんはね、来る人は来るし、来ない人はね、来なくなるからね、まあどんどん諦めちゃった方がいいよね。まあ、こうやって言ってもね、そういうのやってみなきゃわかんないじゃない。なんかねえ、まあそういう方もいるよね。まあやってごらんと。中途半端にやるとね、お客さん同士ってのは意外とね、友達同士でつながってたりするからね、うちに来たのにうちに来てないわよとかね、また変になってくるから全員に送んなきゃいけないとかね、ああ、めんどくさい。まああんまりね、余計なことしない方がいいよね。はい、お疲れ様でした。